ちは。同意線の自転車レーンが完成しました。伊丹市は市道小屋車塚線、通称同意線の小井内交差点から野場交番前交差点までの 1.4km 区間で自転車レーンの共用を開始しました。自転車レーンは左側一方通行です。自動二輪車、原動機付き自転車の通行はできません。駐車禁止です。お問い合わせは伊丹市道路保全課 072-784-8058 までお願いします。それでは伊丹だよりスタートです。今回は地域住民の立場に立って市民の暮らしを支援する活動を行う行政と地域のパイプ役、民生委員児童委員の活動をご紹介します。民生委員児童委員は住民の中から選ばれて厚生労働大臣に委嘱された非常勤の地方公務員です。給与などはなくボランティアで活動をしています。現在伊丹市では伊丹市の市バスにポスターを掲載しました。民生委員児童委員の活動をもっと広く市民に知ってもらい活用してもらおう、また新たに民生委員児童委員になりたい方を増やそうと PR 中です。今回は伊丹市民生委員児童委員連合会会長の小林さん、そして副会長の坂部さんにお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、お二人とも、民生委員児童委員ということなんですけれども、その活動というのはどのようなものなのでしょうか。小林さんお願いします。現在伊丹市では222名の民生委員児童委員が活動しております。高齢者や障害者の障害のある方の安否確認や、見守りのほか、その全ての民生委員は児童委員も兼ねているので、高齢者の不安や困りごとだけではなく、子育ての悩みなど生活上のさまざまな相談に乗るなど、住民に寄り添った活動をしています。はい、民生委員児童委員は一人一人が担当する区域が決まっています。担当地域で困りごとを抱えている方に対して、伊丹市や伊丹市社会福祉協議会、地域包括支援センターなどの専門機関へつなげる、いわば地域の身近な相談役、サポーター的な存在です。特に子育ての悩みや子どもに関する相談支援を中心に活動しているのが主任児童委員さんです。現在伊丹市内では7名が活動しています。少子高齢化やコロナ禍などで地域のつながりが薄れる中、虐待など子どもに関する複雑な問題が学校などと連携し解決に向けて取り組んだり、就学前の子どもを対象に絵本の読み聞かせや一緒に遊ぶイベントなどの活動を通じて児童福祉の向上に取り組んでいます。はい、それでは主な活動を教えてください。小林さんお願いします。はい、まずやはり高齢者実態調査というものを一番最初に挙げたいと思います。伊丹市では70歳以上の一人暮らしの方などを対象に高齢者実態調査というものを実施しております。ここではその対面でお家に伺っていろいろお話をお聞きするのですが、緊急時の連絡先や、そして災害時に避難所まで自分で歩いていけるのかというふうなことをお聞きしたりしております。うん、はい、続いてこんにちは赤ちゃん事業とありますが、坂部さんこれはどのようなものでしょうか。はい、こんにちは赤ちゃん事業、おおむね生後4ヶ月までの乳児がいる家庭を訪問し、子育て支援に関する情報提供を行っています。お祝いの品や育児に関する冊子を渡しながらお話を伺い、お母さんや子どもの様子を見て子育てサービスの提供につなげることにより、乳児の健全な育成環境を確保することにも努めております。出産をきっかけに新たに伊丹市に住み始めたご家庭も多いので、地域に
民生委員、児童委員がいることを知ってもらい、相談できる場を作る機会作りとなっています。はい、そして地域での交流事業ということですが、こちらはお願いします。地域によっては地域ふれあい福祉サロンや地域交流カフェなどを開いて、交流の場を提供しております。そして地域に暮らす、高齢者などの住民同士をつなぐきっかけになるような運営を、心がけております。コロナ禍でなかなかサロンやカフェを開くことができない時期には、一定の場所に集まって、体操したり、どのような暮らしをしていらっしゃるかというふうなことを聞くような機会を設けたりもいたしました。まあ、地域に民生委員、児童委員の皆さんがいらっしゃるっていうのはとても心強いですね。ただ相談に乗ってもらったことでご近所に相談内容が知れてしまうのではと不安に思う方もいるかもしれませんが、そのあたりは大丈夫なのでしょうか。はい、プライバシーが侵害される、構ってほしくないというような高齢者もたくさんおられますが、民生委員、児童委員には民生委員法という法律がありまして守秘義務があります。相談内容や他の人に伝わることはありません。安心してご相談ください。はい、例えば、過去にこんなことがあったっていう事例でお話しできることがあれば小林さん教えてください。地域ふれあい福祉サロンに、いらしてた、A さんが、7年間ここに通ってくださってたんですけれども、他校区へ引っ越しをせざるを得なくなりました。で、その校区での、サロンもあるのでそちらに変わってそのサロン活動、サロンに入ってくださいねっていうふうに申し上げたんですが、やはりこのサロンに来たいっていうことだったので、続けて来ていただくことになりました。で、1,2 年は自転車でちゃんと来られてたんですが、やはり、それから日にちが経つに従って彼女の様子が少しずつ変わってきました。それは日にちを忘れたり、サロンの開催日を忘れたり、開催の時間を間違えたり、スタッフにいっぱい電話をかけたりとか、そういうことが増えてくるようになりました。それで私は社会福祉協議会の職員と相談して今後どうしたらいいんだろうかというふうなことを話し合ったんですが、そしたらその社協が、向こうの、ボランティアさんに、バスに乗せてもらうようにしたらどうかということを提案してくれました。で、バスに乗せてくれたら私たちは受ける側としてバス停まで迎えに行って、サロン活動をその人はまた楽しむことができました。ただ、だんだん進んでくる認知症なんですけれども、みんなも優しくスタッフがしてくれたもんですから、その中で、まあ、会費の500円持ってくるのを忘れたり、あるいはその時に調べたらノートが出てきて、そこの水曜日って、まあ、たまたまなんですけれども、私のサロンでは水曜日開催しておりましたので、その水曜日のところに楽しみって書いてあるんですね。そのことがみんなスタッフの心を打ちまして、いやちょっと面倒だけどもこれ続けようということになりました。そして、彼女が、少しずつ記憶が薄れていくんですよね。悲しいことに私たちの名前も思い出せなくなって、お母ちゃんとか先生とか言うようになりました。そんなこんなでも楽しく、本当に人懐っこい性格で、自分がやれることは何でもやるよっていうような人でしたが、そんなこんなしてる間にコロナが始まってしまいました。で、コロナ禍になって共同利用施設も使えない、彼女とも会えないっていうふうなことが続いた中で、彼女はやはり、認知症が進んでしまって施設に入らざるを得なくなったというのを社協の職員から聞きましたが、まあ、みんなそのことについては残念だね、もう一度会いたかったねっていうようなことをスタッフで言いました。まあ、小林さんはじめ民生委員さんの皆様がいてくださったからというお話になりますね。はい、じゃあ坂部さんを伺います。坂部さんにとってのやりがいっていうのは何でしょうか。はい、まあ、知らなかった話題や情報を耳にすることで、友人がたくさんできました。小さな子どもから高齢者まで幅広い世代の人と交流は貴重な財産になっています。はい、
冒頭に小林会長より伊丹市には222名の民生委員が活動しているというお話ありましたが、伊丹市の民生委員児童委員の定数は262人、現在は40人が欠員でなり手不足の状態と聞いています。はい、確かに40名の欠員っていうのは私たちにとって問題なんですが、今の現代の世の中っていうものが少子高齢化、核家族化、そして皆さん共働きであるというふうなこともあって、なかなか民生委員になってくださるという方が少なくなっております。さまざまな要因で地域とのつながりが薄くなっている今だからこそ、民生委員児童委員になる方が増えていただきたいなと思っております。どうしてもこの地域には民生委員児童委員っていうのは必要な存在だと思っております。興味のある方は必ずその、地域にいる現役の民生委員児童委員に、声をかけてほしいと思っております。民生委員児童委員の任期は1期3年でございます。ではまず3年間一緒に活動してみませんか。よろしくお願いいたします。はい、伊丹市内の公共施設ではこういった三つ折りのリーフレットも配布していますので、ぜひ、お手に取ってみてください。今回は伊丹市民生委員児童委員連合会会長の小林さん、そして副会長の坂部さんにお話を伺いました。ありがとうございました。ありがとうございました。